ランニング食堂です。本日の動画はですね、面白い質問が来てたのでそちらに答えていきたいなと思います。質問っていうのが、今ランニング YouTuber では知らない人がいないタムジョ選手と、まあこの弱小 YouTube チャンネルランニング食堂なんですけど、どっちが早いんですかっていう質問がありました。これ答えていきましょう。面白いね、面白いねっていうか、なんだろうな、僕のことは知ってて、タムジョさんのことは知らないっていうような珍しい方なのかな。はい、その人に答えていきましょう。やっていきましょう。はい、じゃあ、答え、はい、ボン。はい、で終わってもいいんですけど、一個ずつなんか見ていこうかなと思います。あ、じゃあ1000回見ていくか、短い方から見ていきましょう。はい、1000m ですね。タムジョーさんが多分何だったかな、僕が覚えてる範囲、多分大学とかで現役の時走ってたら多分もっと速いと思います。多分確か全力で1000走ってみたみたいな動画の中で2分37、8で走ってたんですよね。何気何しながら 1000m 走ってみたみたいな記録で2分30秒台で、僕は 1000m 全力で1本走って2分41ですね。はい、この時点で、1000m は僕タムジョーさんに軍配が上がるということで、あ、てかその前に、ま、経歴ですね。タムジョー選手は帝京大学陸上競技部で、箱根も走ってる、ランニングマラソン界では超絶レベルの高い選手です。まあ、箱根走るってことはもうその年の全国で100番ぐらいに入ってるってことなんで、5000と1万のタイムから見ても実業団にそのまま入ってもおかしくないレベルで、入ってても普通に上の方で戦えるレベルの選手です。一方じゃあ僕は大学はのんべえです。基本的に飲んだくれる日々を過ごしてました。まあ走ってないことはないですね。飲むために走るみたいな、飲んだ後に走るみたいな感じですね。飲んでやばいお腹でっぷりしてきちゃったな、走んねえとなみたいな感じで過ごしてました。なんで大学時代の実績はほぼないですね。一応なんかサークルで5000をなんか走って16分前後ぐらいで走ったような気もします。まあそのぐらいの、ただのあんちゃんでした僕は。はい、じゃあ続いて、まあ、経歴からしてももう僕に比べてっていうか、僕はこのランニングとかマラソン業界では名前はないようなもんなんで、まあ、市民ランナー界だとある程度ちょっと知名度があるかなぐらいの人間なんで、全然レベルちゃいますね。はい、じゃあ5000ですね。5000は僕もね、まあ早いですよ。5000についてはまあまあ自信あります。タイムが4分31。これすごくないですか？僕のチャンネルを、まあ、最近見始めた人とかだったら知らないかもしれないんですけど、一応19年12月に14分31で走ってます。でね、もうちょいちゃんとピーク合わせれば14分20秒台とかでも走れるんじゃないかなみたいな感じで、僕はね、楽しく、大会、レースがないかなと思って見守ってるというか。じゃあ5000、タムジョー選手はどのぐらいなのかっていうところで、タムジョー選手、はい、ドン。13分58。圧倒的敗北。いや、早すぎる。14分切るってマジですごいと思いますよ。市民ランナーさんだとちょっと分かりづらいところもあるんですけど、市民ランナーだったら16分切ったらそれでもすごいレベルだと思うんですけど、さらに15分も切り、14分も切り、13分台。僕と今んとこ32秒差ぐらいかな。200メートルちょい。差が開いてるっていう感じですね。いや、レベルがやっぱ違うわ。比べるのも、何度も言うけど、比べるのもおこがましいわ。はい。じゃあ、1万。僕ね、マラソンメインでやってるんで、少しずつ勝てるんじゃないかってところで。はい、じゃあ1万ですね。1万も、まあまあ僕自信ありますよ。29分52秒なんで。すごくないですか？まあまあ早くないですか？しかもこれ、故障明けで出したタイムなんで、もしかするともうちょい早く走れるんじゃないかなとか思いながら、今ね、自分も楽しみに練習頑張ってるわけなんですけど。はい、じゃあ、タムジョーさん、ドン。28分48。早すぎる。もう、桁がね、桁というか、何分台ってところが、レベルが違ってくる。比べていいレベルにもないわ。もうだって1万で1分以上差があるからね。下手したら一周差されてんじゃない？やばいっすね。もう、このレベルの差よ。はい。じゃあ、徐々に近づけていきたいなってところで、ハーフマラソン。
ハーフマラソンは僕ね、これねあんまりタイムね自信ないというか、なんだろうな、早いって感じはしないんですけど、ハーフマラソンが僕は一応66分5秒です。まああんまりねこのタイム自体は誇れるもんじゃないのかなみたいな感じで思ってます。もうちょい早く走りたいなみたいなとこですね。はい、じゃあそんな中タムジョー選手はドン64分17秒完敗です。もうねここまで 1,2,3,4 戦して4敗してるわけなんですけど、ハーフマラソンでも激震、やっぱレベルがね違う。おこがましい、何度も言うけど、しっかりとねレベルの差をね感じていただきたいなと。僕の一番の主戦場、フルマラソンですね。フルマラソンが今一応僕が2時間18分33秒ですね。うん、まあこれもめっちゃ速いかって言われたらそうでもないと思うんですけど、まあ市民ランナーの中だったら結構トップに入ってくるんじゃないかな、そこですね。そしたらタムジョー選手はドン。タムジョー選手ね、これフルは多分走ったことないと思うんですよね。なのでちょっとここはデータがないっていうことで、ちょっと練習メニューとかから考えていきたいなと思います。タムジョー選手はフルマラソンは走る意欲があって、今2時間半に向けて練習をしてるっていう感じで、おこれはまさか勝てるんじゃないかみたいな感じのレベルなんですけど、で練習メニューを考えてみましょう。練習メニューで言うと、僕タムジョーさんの動画全部はちょっと見れてないので正しい練習メニューかどうかが分かんないんですけど、40キロをキロ4でやってるんですよ。一方僕この間キロ4で、2時間半体を動かそうとして1時間ジョックで終わりました。足痛くなっちゃってやめました。でじゃあ別のメニュー、この間練習メニュー公開されててすごいなと思ったのが、あれか2000足す1000を8本みたいな感じの練習ですね。で2000を3分10ペースで、1000を3分40秒ペースでこうレストなしでぐるぐる回って24キロっていう練習ですね。この練習を僕ができるかって言ったらどうなんだろうな、ちゃんとしっかりと調子合わせきれたらできるんじゃないかなぐらいのレベルの、めっちゃレベル強度高いと思います。っていうか2時間半目指す人の練習じゃないよね。3分10で押していくって言ったら多分2時間15分ぐらいの選手がやる練習だと思いますよ。うん、普通に走ってたぶんタムジョーさんちゃんと練習ジョックとかつないでるようであれば2時間15分ぐらいで走れるんじゃないかなぐらいの練習強度だと思います。はい、で僕がこの間1万5000を20キロでやるってしたら、うん、同じような練習はできないことはないかなぐらいのレベルですね。はい、で30キロ走タムジョー選手がこの間確か3分いくつでやってたかな、3分40くらいでやってたんだっけ。あ、その前に5003本ですね。5003本が3分20、3分20、3分10っていう形でやられてたのを見ました。5003本ですね。で最初の2本は、普通に3分20設定ペースで走ってて、ラスト1本は15分37とかでまとめてたんで、ってなると3分7秒ペースですよね。いやこれやばいよ、全然僕勝てないよ。いや勝てないよっていうか、勝つつもりもないし、勝とうと思った時点でおこがましい。僕が5003本やるってしたら、あ多分同じぐらいの強度でやってるかな、多分3分20、3分15、3分10とかで練習はやってるんで、で大体最後の1本とかはまあ同じぐらいのペースまでは上がってたような気もするんで、まあ、この5000のインターバルの強度的には一緒ぐらいではやれてる感じですね僕は。はい、で総合してみると多分僕の予想はタムジョー選手はフルマラソンは2時間15、6分台では普通に、練習積んでれば走れると思います。それを考えると、はい、私フルマラソンも完敗。はい、そんな感じの面白い質問だったので、質問にちょっとね真面目に答えてみました。全部負けてて僕にいいとこ何もないな。まあでもあれですね、僕はどっちかというと僕を一個の踏み台にしてタムジョー選手のような人を目指してもらうっていうのが僕のあり方というか僕の存在意義かなと思ってるんで、多分今の中高生とか、まあ、市民ランナーの皆さんも同じなんですけど、一気に箱根のレベル目指すってなるとなかなかもうこう高い壁が一気にボーンってきちゃうと
目指す気力も出ないと思うんですよ。なのでじゃあ1個ワンクッションで25、6から陸上始めたやつが14分半で走れるやつがいるぞみたいな、これから出すつもりの14分20で走れるやつがいるぞっていうクッションがあると目指しやすくないですか。そこはじゃあとりあえず目指せるじゃんみたいな、あんなおっさん28のおっさんがそのタイムで走れるんだったら僕も私もじゃあわしもみたいな感じで狙っていけるレベルに僕がいると思うんですよ。いや多分そこは結構到達できる範囲だと思うんですよ。そこまで来て次じゃあタムジョ選手のようなトップ選手を目指すっていうのはすごい面白い考えかなと僕は思ってます。なので僕は、通過点として僕がいるようなイメージ、その通過点をこう皆さんに提供できたらいいなっていう感じで今僕は陸上やってます。まあ単純にあとは僕がね楽しいっていうのと、まあ、僕がその通過点にして、まあ、タムジョ選手のレベル目指せるレベルじゃないんですけど、目指したくないと言ったら嘘になっちゃうんで、いつかは14分切ったりとかしてね、面白いじゃんそんな切れたら、俺ワクワクするぞ。まあ13分台14分切りっていうのを簡単に言うのもあれなんですけど、まずは堅実に14分20秒台目指して長いスパンを見て14分切れるようなところまで持っていけたらいいなっていう風な感じで今やってます。はい、そんな感じで今日の動画はタムジョ選手と私を比べてみたっていう動画でした。質問にもあったようにタムジョ選手と私どっちが速いのかっていうのを解説してみました。今日もご視聴ありがとうございました。